友友何、天下創生だと。国を守るべき帝ともあろう者が何たる推挙、悪だ。長政様、それじゃ。うん、我ら浅井軍、兄者と共に悪を討つ。そうと決まれば一、急ぎ出陣の準備を。ああ長政、一応言っておくけれど、浅井家は義輝の味方よ。おお、あれ何、わざわざ義輝の敵に回る理由なんてないもの。これから忙しくなるわね。え、な、何を勝手な。待て、待つのだ姉上。兄様、怪我人がいるんだ。今はお引き取り願いたい。どうしてもというならば、まずわしを撃ってもらおうか。勢力を超えて徒党を組みし悪の集団め。私が来たからにはもう好き勝手はさせぬ。とは私は時をかけすぎた。その果てにようやく見つけた答えがこれだ。さあ、わしと結ぼう、たゆまぬ絆を。
いかに翼を広げようとかいくぐる道は、強き者も弱き者も絆の前では皆平等だ。忠勝、まだ無茶はするな。そこで安静にしているんだ。必ずお前を癒してみせる。そう、大いなる絆の力で。歯車を回せ！すぐに兵糧をお届けするのだ！元気になった時に備え、俺らは武具を用意しとこうぜ。もう大けがにしてほしくない。だからこそこのお守りが必要なんだ。私は先に行かねばならぬ。ゆえに貴殿は悪。一人のために兵士総出で、これが絆か。こやつらを放っておけば大変なことになりますぞ。あんたら血も涙もねえ。車が駆けつ、行ってしまってはもう。家康様を乗せて飛ぶのが忠勝様の生きがいなんだ。この翼だけは何があっても譲れねえ。かける忠勝様、もう一度見たかった。貴殿、拙者の剣を受けられるほどの鍛錬。この衣も持っていこうかな。ちょっとビリビリしびれるけど、かえって体にはいいかも。まだそれがしがおる。わしの絆に触れる覚悟があるということだな。必ずや勝てる、勝てる、勝てるのだ。重いよこの鉄槌。さらにできるようになりましたね大将。そんなよりによってあの武器を。
板挟みで押しつぶされる自信があるね。板挟みを強いられし浅井の苦しみ思い知れ。こうなれば二の足で運ぶのみ。こう見えて散々しょかれてきたんだ姉上にな。弱気になるな。この私の異様を見習え。我が家に送ってくれるのね、長政。でもいらないわ。せい開口。全員を教えてくれ。お前の強さの源は何だ。俺は魔族などいない。万事休す。むしゃぶりが収まらんな。力の差が。お前の中に無数の明るき絆が見える。はい、まさにまるで家康様に沿うもう一つの西日のごとく。愛と正義の戦士よ。無論私を覚えているな。なぜ私がこうも板挟まれねばならんのだ。そなたもここで力を示すが誠の中心だ。長政様を殺さないで。お願いお願いお願い。わしらの姿でみんなに希望をもたらそう。忠勝様のみ。いや、我らも徳川の一兵よ。悪あるところ正義またあり、正義あるところ悪の息吹なし。今はとにかく兵を失えない。無理をさせてすまないな。これぞ聖戦だ。悔いを残さぬよう来るがよい。今日の目が光った。至るなら浅井長政。正義を超えし正義へと。いかなる戦においてもただ勝つ、それが戦勝つ。信じてるから。乱世に強国浅井ありと示してみせようではないか。戦つ。
少なくとも戦場では思い悩むのはやめるんだ。わしはまた一人大事な友を失ったのだ。この場所は俺たちが何とかするんだ。この時を待っていた。進軍せよ。またすごいものを見せていただきました。さて、広がるはどちらの時代だろうか。その信念、わしの元まで届かせてみろ。聞いたか、俺たち本当は強いんだぜ。見えを切らなければ無駄な隙もできないでしょう。悪の砦を一つずつ、なんともおあつらい向きではないか。明日を志すのか、実に眩しきものよ。流行るな、私。冷静さを失うは悪だぞ。国とも手を取り合おう。そう、途切れ得ぬ鎖のように。見たか聞いたか、俺たち本当は強いんだぜ。両手に花とかさ、見せつけてくれちゃってさ。この戦、勝てますぞ。頑張ろうぜ。俺たちがやらずにどうすんだ。下を向くでない。蜂が手から凍れるぞ。
恐れながら我々では歯が立ちませぬ。あれ上をもうならせるような活躍に期待するぞ。はい。あら、頑張るじゃない長政さん。あなたにしてはのため、家様のため、耐えしのいでみせようぞ。戦場で強いっていうのは正義なんだよ。陣を取られる間に2つ奪ってやればいいのよ。この戦きっと孫の代まで語り継がれるよな。長政様の正義こそ誠の正義、間違いない。どうだ、刮目スペシー、浅井長政輝く剣、我が胸にあり。怖くてたまらねえ。逃げてえとも思わねえ。自重も自重も必要ない。全力全身覚悟みだ。孫子の代まで貴様を。散らすわけには参らぬ。退却する。私を信じよう。もし思う通りに旗を上げられたならばどんなにか。戦はまだ終わってはおらぬ。凄まじい威風だ。さて、わしの拳とはどちらが上かな。これ以上主の策を怪我させはせぬぞ。このまま押せば一気に攻め落とせるぞ。
場に立つと力がみなぎってくるものよ。さっき落とし物しちまったよ。ああ命をな。味方してくれたらいいのに。正義。なんだか、どうしていつまで経っても子供なの？正義正義と口ばかり。姉さん恥ずかしいわ。すごいね、タガマサ様。みんな目を丸くしてたよ。正義。巷に広がりゆく正義。うん。デッキーから一頑張ってみる。姉様よりもずっと。私密かにお市様に憧れを。これは悪でしょうか。私は本当に言葉を尽くしてきた。いざという時に口をつぐみはしなかった。話は聞いている。随分と苦境にあるようだな。もし叶うならばわしと手を組まないか。おお、願ってもない話だ。さすがは太陽の正義。いや、しかし姉上には逆らえん。関東直入に王正義戦隊の一員とならんか。暗行冷たき掟にさらされぬよう。わしが傷つくだけで済むならあまりにも安い代償だ。一件以上ここに決断。信じてるから。翼を広げようとかいくぐる道はある。力には誰も穴がえない。いや違う、絆は不滅だ。
見出したこの正義、決して手放しはしない。姉上、位置加速せよ。私はここにいるぞ。どういうつもりだ姉上、説明してもらおう。よし、テルの元に着いたことならもう終わった話でしょ。しつこい男は嫌われるわよ、長政。そうではない。おの神を天下人への褒美とするなど、不らちな輩でも呼び寄せたらどうするつもりだ。ほら、わらわを案ずるなんて随分と背伸びしたものね。心配ならあなた自身で天下人にでもなってみなさいな。この私が天下の主、それはそれで。わらわをどうしても手放したくないのなら、なんてね。真に受けちゃって可愛いわね。あ、姉上、幼子扱いするなとあれほど。長政様、裏切られたようです。時は今。そう、とうとうこの時が。年に一度の加賀の催しがもう間もなく。